に通うごくごく普通の女の子。勉強はちょっと苦手だけど、仲良しの神奈月葵ちゃんたちと一緒に普段は賑やかで楽しい学院生活を送ってるの。でも実は私たちには誰にも言えないすっごい秘密が。なんと私たちは正義の使者、怪盗天使ツインエンジェルなんです。世界の平和を乱す悪い人たちの企みを阻止するため、私たちは変身して日夜戦い続けてるんだよ。私はレッドエンジェル。必殺技は竜巻を巻き込んだキック、エンジェルトルネード。ブルーエンジェルは葵ちゃん。武器は得意の弓道を生かしたエンジェルアロー。葉月くるみちゃん、彼女もホワイトエンジェルに変身して力になってくれてるな。出会った時は敵だったけど仲直りして味方になってくれたツインファントム、テスラちゃんとナインちゃん。いくよみんな。それではこのゲームの戦闘パートで用いられているアクティブスロットバトルシステムについて説明をさせていただきます。このシステムは回転する3つのスロットをタイミングよくストップさせて、揃った図柄によって相手への攻撃パターンを決定するものです。まず一般的なのがベル。これを3つ揃えると攻撃が命中して相手にダメージを与えます。次にカバン。これが揃うと味方キャラの応援が入って追加攻撃や HP 回復、ナビゲージの増加などが行われます。少し難しいのがチェリー。これは左のリールに一つ止まるだけで役が揃ったことになります。そして最も揃いにくいのがナナ。これを3つ揃えるとそのキャラクターの必殺技が発動して敵に大ダメージを与えることができます。またナナは違った色の組み合わせで他のキャラクターとの合体技が発動します。コインのマークの数字は獲得した合計コイン枚数です。コインは攻撃が命中した時などに増加して、戦闘が終わった後もその数を持ち越すことができます。コインを消費することでいろいろなご褒美 CG と交換できますので、たくさん集めてみてくださいね。原作者完全監修のオリジナルストーリー。新しい仲間がたくさん加わって私たちも元気100倍、勇気1万倍、どんな手強い敵でもどーんと来いなんてね。でも私たちはどうして怪盗天使ツインエンジェルになったのか、そしてテスラちゃんとナインちゃんはなんで最初私たちの敵になってしまったのか、隠されていた謎、そして私たちの秘密のエピソードがここで明らかになるよ。怪盗天使ツインエンジェル、時と世界のラビリンス、8月25日発売予定。限定で特別パックも発売。ただいま予約受付中。もしも時を巻き戻せたなら、あなたは何を願う？アルケミス。